閉まります。無理なご乗車は東京メトロ日比谷線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は上野、茅場町、銀座、霞が関、六本木方面、中目黒行きです。次は南千住です。乗り換えのご案内です。 JR 常磐線、つくばエクスプレス線はお乗り換えください。 This train is bound for 中目黒。The next station is Minami Senju. Please change your for the JR Joban Line and the Tsukuba Express Line. お客様にお願いいたします。車ではマナーモデルできるので、通行はお控えください。ご協力をお願いいたします。無理なご乗車はおやめください。1番線の電車は中目黒行きです。
約45分の発車です。発車までご乗車になりましてお待ちください。